はドン・キホーテで買い物してきたので、会話しながらそのものを食べていきたいと思います。ドン・キホーテかわいいね。なんかね、これね、どん兵衛だっけな、なんか名前忘れたけど、そんな感じのやつね。やってるよ。まず2個買ったんだけど、1個目ね、何それ。これはソフトキャンディーです。これね、柔らかいとこ。これね、違う、柔らかいかわかんないけど、まあキャンディーです。これね、いちごとかラズベリーとかココナッツ味とかの味があるキャンディーです。ソフトは柔らかい？噛んだらね、多分柔らかくなるやつだ。はい、で2個目、これ最後なんですけど、こちらはシャインマスカット風船ゼリーです。これは風船があるから爪楊枝で割って開けてから、風船を開けてから食べるやつです。そうなの？そう、これゼリーだから。じゃあまずこっち食べよう。ハサミを持ってくる。ハサミ持ってきました。この上から切ります。これなんかね、ASMR やってる人が多いんだよ。じゃあ食べてみます。味がわかんないけど、これ食べて。そうだよ。あ、いいよ、ママ食べて。そのまま食べるんだ。食べる。ああ、柔らかいんだ。これ何味かわかんない。多分ラズベリーぐらい。おいしい。これ緑。緑何味？書いてないんだよ。書いてない。これ可愛くない色。ほら。これ音聞こえるかな。深いよ。深いよ。これ柔らかい。最初ちょっと硬いかもしれない。これね、原材料ね、リンゴとか桃、あとレモン、イチゴ、ラズベリー使われてるらしい。じゃあ次はこっちもやります。このシャインマスカット風船ゼリー食べます。まず開けよう。これね、地球グミみたいな丸いやつ。ぶどうでしょ？シャインマスカットの味。これ開けるね。これ開いてんの？ピッてやっていいの？はい。ある？無理だ。切ります。もういいよ、そのぐらいで全部きれいになっていい。だって開かないもん、これでもまだ。開いた。ちょっとだけ広げる。はい。すごい。風船だ、本当に。いい匂いする。こんな感じのやつ。で、これ割るためにお皿と爪楊枝。じゃあ爪楊枝パンって割って食べるやつ。じゃあいくよ。割れるかな？あるの？怖い。割れない。ジェリーだから別に怖い。いいの。はい、やって。ちょっと床に置いて。あれ？あ、終わった。終わった？オッケー。
これですごい。待って、これどうやって食べるの？割れてほら。どうなってんの？これ下にね、どうなってんの？あ、これが包んでた。で食べます。なんかプラスチック入ってんの？入ってないの？じゃあいいかいよ。半分だけ食べなさい。柔らかい。うん、ジェリーだもん。あとシャインマスカットの味だからめっちゃ美味しい。ママ食べる？後で。いただきこれ結構でかい。でかい。大きいよ。手がベトベトになった。でも美味しい。美味しい、めっちゃ美味しい。うん。最初さちっちゃく見えるじゃん。うん。だけど口に入れてみたらさ、一口入らなかったんだけど。それは入れないよね。これこれとどこあった？これすごく美味しいので、ドン・キホーテとかなんかどこに、私これドン・キホーテで買ったんですけど、多分いろんなところに売ってるからよかったら買って食べてみてください。じゃあねー。